パチンコの YouTube 作りました。最初はすごい人気があります、はい、でもあの人がやってたらできるんだったら私もできるっつってやる人が増えてくる、はい、だから月の収入がみんながやりだしたら下がるから生きていけなくなる。だからそれはもうだって規制がないんだから。タクシードライバーの場合はこれ以上増やすなみたいな規制があるわけですけど、はい、YouTube の前これ以上増やすな規制はないので。ただあれまたガーシーに戻っちゃいますけど、ガーシーとこうコラボしただけでバンになっちゃうっていうのもあの噂っていうのは本当なんですか？噂は多分嘘だと思いますね。あ、これは嘘ですか？うん、いやだから今日ね実は今後夏至くんとガーシーがコラボするんで、はい、本当ですか？はい、やりますから。まあオンエアは今日じゃないですよ。まあ、いやでもだから僕も来週の末かそれに行きますよ。ドバイに撮りますから。あ、本当ですか？コラボは大丈夫です。コラボはあだって立花さんもあれバンとなったら困りますよね。うん、というかコラボは大丈夫。これまで一応聞いてるのはコラボは大丈夫だというのを僕は聞いてますよ。あ、でも麻生先生が麻生さんのやつはコラボじゃないですよ。あれはだから赤番ちょうだいって言ったから荒木良き役じゃないですか。誰がどう見たって。あ、そういうことをしてしまった。いや、それはダメでしょ。あんなことしたら。あ、だからそこから YouTube の規約違反をするために、はい、皆さんの捨て垢くださいってやったら、はい、そんなのバンされるに決まってるじゃないですか。よくあれはワンアウトで済んだなと思いますよ。あれは麻生先生のチャンネルが一発バンになっても文句言えないレベルの YouTube に対してのテロ攻撃じゃないですか、完全に。いや、本当そうですね。確かに。あんなものが一発バンにならない時点でガーシーとコラボしてバンになるわけがないだろうと僕は思ってますよ。あ、それを信じて。ただ、はい、あれをあえて麻生先生の YouTube を一発バンにしなかったっていうことは、はい、逆に麻生先生がガーシーに離れろって意味で、はい、ああいう形にしたんだったら YouTube はけしからんなと思います。だから一発バンにしてしまうと、はい、もう麻生さんは YouTube に逆らうしかなくなってしまうわけですよね、はい、まあそういう形でワンストライクにしておけば、はい、ガーシーと付き合う人も減るから。逆にだってあれ一発バンになると麻生先生何も言えなくなっちゃうから。いや、そうですよね。発信できなくなるんですよね。でもワンストライクだったら、はい、ガーシーとコラボすると、はい、YouTube バンにされるよっていうデマが流れるから、そのデマを流すために、はい、ワンストライクにしたんじゃないかなと。あ、そういうことなんですね。ワンストライクだったらまだ大丈夫ですよね。ツリーストライク、もちろんスリーまで大丈夫ですね。であれば麻生先生も自分バンになっちゃったと思って心配してたんですけど、大丈夫は大丈夫。あれはバンじゃないですね。バンじゃないですね。警告ですね。警告。まあワンストライクっていう警告。あ、じゃあこれは結局は嘘だったということでコラボしてもバンになることはない。まあただね、バンになることがないかどうかについては、はい、やってみないとわからないですね。